こんにちは、くまです。今回ですね、ひき肉を使ってハンバーグを作ります。はい、ということでハンバーグ作るんですけど、ありがたいことにですね、最近視聴者さんからですね、リクエストいただくことが多くて、ハンバーグのリクエストをいただいたんですけど、ハンバーグって結構めんどくさいっていうか、パン粉必要だったりだとか、あとはなんか手でこねて手汚れるんですけど、そういうパン粉とか卵とかですね、めんどくさいの一切使わずに、手もでもこねずにですね、このまま焼いていこうかなっていうふうに思います。はい。で、そう考える上でですね、ソースが非常に大事なんで、ハンバーグの中に普通は玉ねぎ入れると思うんですけど、今回玉ねぎのソースを作ってですね、上からかけるっていう感じにするんで、ソースを作る方がメインになるかなっていうふうには思うんですけど、パン粉、卵、つなぎ一切使わないで焼いていく方法なので、ぜひ最後までご確認ください。はい。で、最初に、付け合わせのですね、食材を焼いていこうかなっていうふうに思います。これが一番時間かかるっていうか、玉ねぎ、すってからソース作るので、なんで最初にですね、この付け合わせの、今回は、エリンギとですね、あとはピーマン用意しました。人参なんかをソテーしてもいいんですけど、人参はどうしてもやっぱ時間がかかりますので、今回時短っていうか、同時並行、ソース作るのとお肉焼くのと全て同時並行でやろうかなっていうふうに思うんで、はい、今回は、ピーマンとエリンギを使うことにしました。で、フライパンでですね、こちらのフライパンでソースも作っていくんですけど、同じフライパン、洗い物も少なく済むということで活用するので、油を敷いていただいてですね、よいしょ。で、弱火で、キノコ。ちょっとフライパンに入れるの早かったな。まあいいや。キノコをソテーしていきます。はい。で、玉ねぎを、これソースで玉ねぎ使うんで、1個、今回2人分作るんですけど、この小さい玉ねぎであればですね、1個丸々使っていただいて構いませんので、ちょっと皮をこう剥いていきますね。はい。ソース、ハンバーグのソースってデミグラスソースとかが多いと思うんですけど、市販の買ってきていただいてもいいんですけども、ちょっと高いっていうのと、あとはケチャップとですね、ソースを混ぜるだけでデミグラスソース作るっていうやり方もあるんですけど、今回この僕のソース結構いろんなもの、お肉にかけたりとかでも何でも使えるんで、ソースの作り方も動画にしつつっていう感じで、はい、やっていきます。で、エリンギをこうソテーしていきます。なんかバターなんかがある場合はバターでソテーしてもいいんですけど、はい、ないんで普通に今油で炒めてます。はい、という感じでピーマン入れてで弱火にしていただくと。で、この間に玉ねぎをですね、このすりおろし器で吸ってください。こう体重乗せれば簡単に擦れる下にこう器がついてるタイプのやつですね。これこう体重かけるだけで結構簡単に擦れますのでおすすめなんですけど、手だけちょっと切らないようにというか、あんまり下までやりすぎるとですね、手こう炒めてしまう可能性があるんで、はい、手だけ気をつけていただいて、でエリンギはもういい感じかな。ピーマンはもう少し、はい、エリンギはいい感じなんで、ちょっとボウルかなんかにこう上げていただいてですね、でピーマン、失礼しました。ピーマンをもうちょっとだけ、はい、焦げ目つくぐらいまで炒めます。はい、で玉ねぎは最後これで指怪我したら大変なんで、適当なところまでいったらですね、もう避けてしまって、であとはみじん切り、これ芯がちょっと残っています。すいません。芯だけちょっと外しますね。よいしょ。よいしょ。最後はもう粗みじんという形で包丁でこう切っていただくのがよいしょ、いいかなっていうふうに思います。はい、もうちょっと、はい、こんな感じで適当にはい、粗みじんにしてくださいと。はい、OK ですね。こぼれてる。はい、でピーマンも焦げ目ついてきてですね、いい感じにソテーできたんで、これ外して、で先に
みじん切りにした方のですね、ピーマン、これちょっと、すいません、ピーマンの種が入っちゃってますね。これはあると焦げついてですね、美味しくないんで、ちょっとピーマンの、種だけ今、外に、そうっていうのは、今左の方にシンクがあるんですけど、そっちにちょっと避けちゃいますね。はい、すいません。で、これ同じ、よいしょ。同じフライパン使っていただいて、玉ねぎを入れると。はい。で、すった玉ねぎもですね、これ一緒に入れていくんですけど、ゴムベラかなんかがある場合は、ゴムベラ使っていただくのがいいかなと思います。最後残ったというか、この中にあるですね、玉ねぎ全部入れないともったいないんで、はい、全部入れていただいてですね。で、これでソースを作っていくって感じなんですけど、はい、あんまり強火にしすぎると焦げてしまうんで、なんで、弱火ぐらいでじっくり炒めて、で、この後味の調整はします。はい。で、包丁とまな板ですね、もう使わないんで、かけていただいて、で、今度はお肉の下ごしらえをしていこうかな。はい、お肉は、このまま焼くんで、下ごしらえも何もないんですけど、まず、お塩ですね。お塩結構強めに振っていただく。はい。あと、ブラックペッパーも上から強めに振ってください。はい。で、これ、お肉焼くときは、出してすぐ、冷蔵庫から出してすぐじゃなくて、20分ぐらいですね、外に出して常温にしておいてください。というのも、冷たいままだと表面だけが火入って、中に火入らないんですよ。なので、ステーキとかもそうなんですけど、こういう大きめのお肉を焼くときはですね、20分ぐらい外に出して常温にしておいてください。はい。で、そうこうしてる感じに、玉ねぎがいい感じに煮立ってきたので、今回調味料はですね、お酢と、お醤油、それから、みりんとですね、お酢。で、最後にお砂糖を入れようかなっていうふうに思います。はい。で、がっつり系というか、さっぱり系にする場合は、お酢を多めに入れていただくっていうのがいいんですけど、ハンバーグなんで、がっつり系にしたい場合はですね、ニンニクと生姜を一緒に入れていただくと美味しいんで、このタイミングで、ニンニクを少々、小さじ半分ぐらいですね。あとは、生姜も少々入れます。最初の段階で入れてしまうと、これニンニクと生姜が跳ねてですね、炒めづらいっていうか、怪我する、飛んでくるみたいなのがあるんで、こういう感じに水分がだいぶ飛んできた段階でですね、ニンニクと生姜を入れていただくといいと思います。はい、OK。で、最初お酒ですね。お酒は、これ水の代わりに入れるみたいな感じなんで、結構多めに、大さじ1、大さじ2杯ぐらいですかね。2人前の分量でこれぐらいです。はい。で、みりんがその半分の量で大さじ1ぐらい。よいしょ。で、お酒を飛ばしてって、で、味のベースはお醤油とあとお酢とお砂糖になるので、お醤油も大さじ1ぐらい。みりんと同じ分量。はい。で、お酢は少なめで大丈夫です。お酢は小さじ1杯。で、最後に、お砂糖をお酢と同じ分量だけ、小さじ1杯っていう感じで入れてってですね。で、これはあとは、煮立たせて、で、最後味の調整は、しますけど、はい。ベースはこれで完成ですね。で、これでどんどん煮込んでいけば、玉ねぎの旨味も凝縮されますし、あとは、タレとしても、この後ですね、今、水分結構あるんですけど、煮ていく過程で、水分がだいぶ、なくなってきますので、なんで弱火にして、ちょっと5分、10分煮ていく必要があります。はい。ということで、これ奥にもう一個コンロがあるんで、このソースはですね、奥に移動させて、でその間にお肉を焼いていきます。はい。で、フライパンですね、にサラダ油を十分に敷いてください。サラダ油を敷いてですね、熱さないとお肉がくっついてしまうんで、これ十分に、はい、温まってからすぐ入れるのではなくて十分に入れてください。で、先ほどお塩と胡椒を、入れたんですけど、この上から片栗粉をですね、このつまんでいただいて、こう全体にこうよいしょ、
粉で振るやつとかがあれば、本当それ使っていただくのがいいんですけど、はい、うちないんで、片栗粉をこう全体にまぶしていただくと。で、OK。で、フライパンがこう、今、温まってきたなっていうふうに思うんですけど、確認しますね。OK っぽいな。お肉ちょっと入れて、OK ですね。で、温まってきたなっていうふうに思うんですけど、これをこのまま、ひっくり返すみたいな形で、この中に入れてもらって大丈夫です。はい。よいしょ。ちょっと形崩れましたけど、今みたいな感じで、この豪快にですね、こう入れていただいて、で、あとはまあ、こう2人分なんで、後からひっくり返すんですけど、弱火にして、こう炒めていく。で、下にひっくり返した方に味はつけたと思うんですけど、こっち側味ついてないんで、同じように塩と、あとはブラックペッパーですね。で、片栗粉をまた上からこう適当にですね、振っていただいて、で、これでもう十分固まるんで、はい、下に火が通ったタイミングで再度ひっくり返していくっていう、そういう感じです。はい、めっちゃ簡単ですよね。これでまあ、あとは中まで火が通るようにですね、ちょっと蒸し焼きにして、完成していただければいいっていう感じなんで、ひっくり返すところまでやろうかな。なんかフライ返しとかで、こう、ひっくり返さないと、ちゃんとひっくり返さないんで、で、今回2人分なんで、まあ、2人分ということで、半分にこう、あらかじめ、こう分けてしまった方がですね、ひっくり返すときも楽なんで、はい。だいぶいいな。よいしょ。っていう感じで、よいしょ。っていう感じでめっちゃ簡単じゃないですか。で、こう、まあ、形をですね、大体の。だからなんか、イメージとしては、俵ハンバーグみたいな、なんかそういうイメージですかね。はい。っていう感じで、こう、ちょっと押し付けていただいてですね、もうこれで勝手に固まりますんで。はい。で、あとは、もう弱火で、にしていただいて、蓋をしてですね、時間としては何分くらいだろうな。3分ぐらいかな。焼いていただければ多分 OK です。これはお肉の、大きさとかにも依存するんで、任意の時間という形でやってください。はい。で、またフライパンの位置交代しますね。っていう感じで、先ほどの玉ねぎソースがだいぶこう、煮詰まってきたの分かりますかね。すごい、お酢のさっぱりした匂いがしてですね、めちゃくちゃ美味しそうです。で、これ本当になんかステーキ、牛肉とかのブロック買ってきてですね、切ってかけていただくのもめちゃくちゃ美味しいですし、あとは鶏肉なんかのステーキに使えるんで、もし今回全部使い切れなかった場合はですね、取っておいて、ストックしておいて使っていただくのも全然いいかなと思います。はい。だいぶ煮詰まってきたんで、ちょっと味見しますね。玉ねぎがすごいいい感じだな。味見します。あ、めっちゃくちゃ美味しい。水分飛ばすために、お酢を飛ばすために、もうお酢じゃないわ。お酒飛ばすためにもうちょい煮込んでもいいかなっていう感じですけど、はい、全然これぐらいで大丈夫です。で、このタイミングで隠し味なんですけど、いつも僕が隠し味で使ってる焼肉のタレですね。焼肉のタレはいろんな旨味が入ってますんで、焼肉のタレをちょっと、あとはデミっぽくしたい人は、このケチャップをちょっと、それから最後に、ウスターソースですね。これもちょっとかけていただいて、はい。これで、これで完成かな。OK です。はい。で、タレはもう、これで OK です。で、ハンバーグの方が、だいぶいい感じ。中から油も出てきてて。めっちゃいいっすね。こういう感じで、まだちょっと左右これ出せますけど、だいぶいい感じに焼けてきてるんで、よいしょ。いい。こっちの方が手前のやつの方がちょっと大きかったね。OK ですね。っていう感じでもうちょい、あと40秒ぐらい蒸し焼きにするんですけど、このタイミングで先ほどソテーしたですね、野菜を温めるっていう意味で、もう一回中に
入れてですね、はい、一緒に温めていきます。で、また、蓋をしてですね、2分ぐらいかな、煮込んでいこうと思います。はい、まあ、この間に、先ほどの、おろし金とか、あとはボウルとかっていうのは、掃除していくんですけど、ちょっと動画としては、2分ぐらい暇っていうか、時間が、洗い物の時間があるんで、はい、動画自体は2分ぐらい飛ばします。はい。はい。で、あれからもう2分弱経ったんで、開けていきますね。あ、もう、めっちゃいい感じです。蒸し焼きにしたんで、水分が中から出てきて、でですね、いい感じ、すごい。ちょっとこれ盛り付けしていこうかな。よいしょ、2人分なんで。いい感じですね。よいしょ。めっちゃいい感じ。で、失礼しました。この辺のひき肉とか、下にこびりついてるのはもったいないんで、ちょっと後で、盛り付けというか食べるとして、この、ピーマンと、あとはエリンギですね。よいしょ。ピーマンと、エリンギをそれぞれソテーしたものを盛り付けしてですね。で、最後に、ソースですよね。あれからまた2分ぐらい煮詰めてるんで、水分がですね、だいぶなくなってってるの分かります。ドロドロで、もう玉ねぎの成分めっちゃ入ってて、これ絶対美味しいですよ。もう食べなくても分かります。食べなくても分かるっていうか、僕食べてるんでいつも。あれですけど、はい。って感じで。絶対美味しい。全部もう使っちゃおうかな。あと1人前ぐらいはこれ取れる感じです。いや、保存しとこう。はい、こういう感じで。ハンバーグステーキの完成です。はい、ということで食べるところまでやっていこうかなって思います。はい。はい、ということで食べるところまでやっていきますね。これもう牛肉、牛豚の合いびき使ったんですけど、お肉 100% なんで、ナイフ使わなくてもですね、ひき肉なんで、ほぐれてですね、めちゃくちゃいいですよ。はい、いただきます。うわ、うまっ。普通のハンバーグよりも、パン粉と卵使ってないんで、めちゃくちゃ肉々しいです。で、プラス、この玉ねぎのソースがですね、火ずっと加えて煮詰めてたじゃないですか。めっちゃ甘いんですよ。うまっ。このエリンギとかピーマンもこのソースにつけていただいて、めちゃくちゃ美味しいです。はい、こんな感じで、普通の動画2回、ショート動画2回、週4回ぐらい動画上げてますので、気にならなかったらですね、チャンネル登録していただいて、下のチャンネル登録っていうボタンが、このくまさんのチャンネルのマークを押していただければチャンネル登録できますので、チャンネル登録していただいて、次回の動画を見ていただけると嬉しいです。はい、本日は以上になります。ありがとうございました。じゃあね。